の？ねえ、何してんの？ちょっと待ってって。寝よったじゃん、ソファーそうだけど、で。寂しくなったの？急にいなくなったけんダメやった。ごめんね。トイレ行きたかったね。そうなの？ちょっと待っとって。待てる？お座りは？お座り。お座り？はいよ。待っとってください。早く出てきてね。お、やっと出てきた。もう勝手にどこかに行かないでね。